今回はリクエストがありまして、謎の痛み、原因不明の痛み、原因不明の症状についてです。本題に入る前に、このチャンネルでは皆さんの人生を明るく楽しくする動画を送りますので、チャンネル登録をぜひよろしくお願いいたします。それでリクエストなんですが、現在私は手足の激痛に悩まされています。手根管症候群、足根管症候群と診断されましたが、治療しても改善されず、手術見送りのままで、かれこれ2年半くらい耐えております。その他にも親からの感染で B 型慢性肝炎です。結婚後すぐにうつ病とパニックを患い、結婚生活21年のうち、18年ほど地獄のようなドロドロした日々でした。自律神経が良くなったので、季節の変わり目も辛いです。悩み相談を受けるのも多く、この手足で返信するのも非常に厳しく気絶します。でもなかなか人様を見捨てられません。もちろん私も助けてもらうことはありますが、どうか激痛緩和できるようお願いいたします。というものです。まず、手根管症候群なんですけども、これは症状としては手のしびれ、痛み、こわばりとなります。そして手根管っていうのは、まずここに、手のひらのここに骨がいくつか固まってあります。これが手根骨でして、その上側に、靭帯があります。その靭帯と骨、手根骨の間の空間のことを手根管と言います。そしてこの中に神経がね、通っていますので、例えば靭帯がむくむことによって神経を圧迫して、先ほどの症状、しびれや痛みやこわばりが出るわけです。なぜ靭帯がむくむかは分かっていないということですね。治療法としては、消炎鎮痛剤、ビタミン B12、ステロイド、効かない場合は手術ということになります。手術は先ほど言ったここの靭帯を削るような、そんなことをするみたいですね。ちなみにビタミン12ですが、これは末梢神経の修復などに関わって痛みやしびれなどを改善します。次に足根管症候群です。これは症状としてはしびれ、痛み、冷えといったものです。足根管っていうのは足のくるぶしの内側と腱に挟まれた隙間があって、そのことを足根管っていうんですけども、やはりそこの隙間にある神経が何らかの原因で圧迫されることによって生じるものです。治療としては先ほどと同じでビタミン12の処方だったり手術だったりします。手術は内くるぶしの内側、内くるぶしの部分を4センチぐらいこうね、削るような、そんなことするみたいですね。それで、手根管症候群も、足根管症候群も、根本的原因、真の原因は不明です。そして今回の方は、それ以外にも B 型慢性肝炎、うつ病とパニック、そして自律神経が弱いっていった症状も抱えています。個々に見ていくと原因は不明なんですけども、実は大きく見るとですね、原因は割とはっきりしています。それは親との関係性によるトラウマです。これが原因になっていろんな症状が出てきています。さてそれでは今までの症状と原因に対応するエネルギーを送ります。
終わりました。次はさらに一般化させて、原因不明の症状、原因に対応するエネルギーを送ります。終わりました。今回は以上です。ご視聴ありがとうございました。